はい、こんにちは、ビッグボーイです。それでは今回はね、久々に本編関わり、ファイナルファンタジー15のちょっと本編の方のとあることをやっていくんだけど、ここはね、あれだ、過去になかなか深くて苦しめられたジグナタス要塞なんだけど、偶然にもね、ここのセーブデータをね、分けて残してあったから、新しいアップデートできた、このジグナタス要塞攻略の間の、イグニスとグラディオ視点、のね、ストーリーが追加されたんでね、それをね、やっていこうと思います。まあ、それ以外にもいろんなね、内容をアップデート。例えばなんだ、指輪がね、指輪の魔法がね、強くなっただとかあるんだけど、じゃあね、せっかくなんで、やっていきますか。こっからね、ちょっと視点を変えてね、プレイできるらしいんで、なんか攻略難易度は低めらしいけど、早速やっていこう。はい。グラディオラスの持ち物やステータスは現在の状態ではなく特別に用意されたものになります。またグラディオラスルートのプレイ内容はその後のために引き継ぐことはできません。オッケー。いや、どんな感じなんだ。長い旅を経てたどり着いたニフルハイムの帝都グラレア。その敵国の中心で一行は二つに分断されてしまった。先に進んだノクティスを追い、グラディオラスたちは巨大要塞に挑む。あら。進めそうか。死骸どもがうようよしてやがる。突破は現実的じゃねえな。ノクトだけ先に行かせられない。待ってくれ。何かさ、頑張ってるね。何しに出てきやがった。少しも気を許してくれないな。これは、あれ、もう少しありがたみを感じてほしいんだけど。ふざけんな、もうお前の手には乗らねえ。今回は大丈夫、俺を信じて。それじゃあ失礼。罠だとしか思えない。ああ、だがこれでノクトを終える。アーデンかいな。おお、二人。そうだね、ノクトは先に行ったか。まさかこんなことになるとは。しっかりしろよ、軍師ども。今悩むならこの先をどう切り抜けるかだろう。ああ、そうだな。この辺の画面はあれだね、 DLC のエピソードグラディオラスと同じような感じだね。グラディオラス視点だから。で、このシーンは本編実況していた時に突然なんか電車で道を塞がれてはぐれてしまったっていうところからだ。まあ装備は変えられないという状態で、で、この時プロンプトは未だ行方不明と。でもイグニス、そっか、目見えない状態だもんな。ちゃんとついてこれる？だね、アーデン出てきたけどね。やっぱりアーデンの行動ってよくわかんないな。なんかある。ハイポーション。武器は使えるようになったね。じゃあこの時使えないのはノクトだけか、武器。イグニスは戦えないから。おっと、切れちゃったけど、グラディオがやるしかない。ブレイクアーツ、あ、これは OK。 DLC と同様に技が出せるんだ。武器普通に使えんな。ノクトに王家の力が戻ったのか。いや、おそらく最小の仕業だ。なんでやつは。わからない。とにかく今は用心して進もう。あ、そっか、最小が武装解除できるのは。そっか、まあ本編やってたらわかるはず。ここにもうノクトはいないもんな。ガードもオッケー。ゴブリン満載。
じゃあ基本的にノクトが行ったルートと全く同じところを進んでいく感じなのか、それとも途中に何かあるのか。回復アイテムないね。あ、違う。あれでもここばっくり開いてなかったよな。ちょっと変わってるっぽいね。アイテムなし。前は向こうのドア開けてこっち行ったもんな。アイテム結構この辺くどかったからプレイしてて、アップデートで。治安管理局です。現在複数の研究地区で異常が発生しています。すべての住民は速やかに指定の避難所まで移動してください。移動しない住民は治安管理局により拘束または特別措置が取られます。治安管理局の緊急放送です。この放送は問題解決までリピート放送中です。今の放送俺たちのことじゃねえな。それより先に事件か事故か何か重大なことが起きたらしい。別の放送を聞けば帝国の情勢をつかめるかもしれないな。ほうほうほう。この辺結構ね、本編でくどいダンジョンだったから、もしかしたらだけどアップデートで実際にプレイする本編の方もなんか短縮されてんのかもしんないけど、もしかしてあれかな、レイブスの話もちょっと何かわかるか。こちらは治安すべての移動しない住民治安管理局。うん、リピート放送だし。おお、あれ、あんなでかいのいた。うわー、アルケニーだ。アップヒーバル。あ、そっか、アップヒーバルの後に新しい技増えてるんだったな。できる限り発動しないと。アイテムない。あれ、こっち開いてたっけ。こっちに進める。目的地は向こうだけど、ここのねテートもね、もっと広く行動してみたかったけど、生きるのは要塞だけなのがちょっと残念。あ、でもなんもない。なんもないか。え、ここもほんのちょっと空いてるけど、あ、いけない。ハイポーション、ここもアイテムは基本的に回復系統のみかな。で、このエレベーター、あ、待てよ、なんか来る。来ない。アイテムはないね。静かだな。ああ、死骸ばかりで誰もいねえ。この辺はそうだ、この時はまだあれだ、あの剣すら使えないノクトが指輪の力だけで通ったところだったから、あのとてつもなく強いっていうかね、ちょっとステルス要素でこの辺かいくぐったんだっけ。死骸がいるから、あ、今は剣があるから心配ないけど、あの死骸ね、ほんとガバって突然現れたからね、心臓に悪くて悪くて。ね、こっちこっち。え、どういうつもりだ。あれ、アーデンの案内に従う。何、アーデンツアーこれ。あれ、どこ行っちゃうの。なんだよ、
アーデンツアーかよ。そうそう、こっちだよ。何じゃ、本編と照らし合わせたらノクトとこちらのメンバー両方に語りかけたの、アーデン。あ、違う、こっちじゃないな。素直でいいじゃない。待て、なんだ。扉だ、奥に続いてる。案内のつもりか。シャクだが、行くしかねえな。アーデンツアーの始まり。部屋に出たか。いろいろ落ちてる。足元気付けろよ。ハイポーション。あ、またラジオだ。帝都防衛軍より通達。帝都防衛軍より通達。研究施設より逃亡した死骸は一部の地区を除き鎮圧されました。残余の地区も魔導アーマー部隊の投入により事態は収束しつつあります。現在帝都全域において外出禁止令が発動されています。引き続き治安の回復まで外出禁止にご協力願います。一部を除き鎮圧か。最初はどんだけいたんだが。施設の警戒は厳しいはずだ。誰かが故意に逃がしたか、あるいは管理者が消えたのか。さて、このガリガリ聞こえる音、忘れるか。絶対あの死骸がいるぞ。あ、いるいるいるよっ。先にアイテム回収。お、出てきた窓兵ね。あ、でもウィークしやすいね。やっぱりさすがグラディオ。イグニスは見てることしかできないのがちょっとかわいそうだけど、でもね、10年経ったらね、視力を失ったイグニスでもね、戦ってたもんな。料理もできるし。この辺は武器庫だね。この辺なんもない。窓兵まだいるな。テンペスト。オッケー。ここはアイテムなし。アイテムなしか。あ、こういう箱も開いたりしない。あ、モニタールームだ。イグニス、この部屋モニターやらいろいろあるぜ。管理室かもしれない。要塞内の状況がわかるかもしれない。調べられるか。あ、こういうの好き。いろんな映像を見れるの。端末を操作する。ノクトとかも映ったりすんのか。やっては見るが。ああ、なんだこれ。これは多分データみんな消されてんぞ。消されてる。ああ、あ、いや待て、一つ記録が残ってる。いかにも見てくれって感じだな。確認しよう。ノクトたちを探すためにも得られる情報は得ておきたい。水神の力が王に。我が指輪を。王はカンナギに支えられ、力とそして指輪を得ました。いずれ真の王として必ずや世の闇を晴らしましょう。成績は我が手に。
真なる王は。ノクティスを置いて他におりません。ましてそれは闇に操られた人形ではない。ならば死だ。つまんないな。途中までそれなりに面白かったけどさ。不甲斐ないように変わり、自ら闇を打とうと考えた哀れなカンナギ。まったく、選ばれなかったものは辛いね。今の声は。ああ、今度はノクトに化けてやがった。レイブスはノクトに陛下の剣を託そうと。そう見えた。王として認めたってことなのか。行こうぜ。アーデンの野郎、何企んでるかわからねえ。時間稼がれちまったか。かもしれない。ノクトと早く合流しよう。おお、そういうことか。今普通にノクトだと思ってたけど、あれだ、土壇場に来てレイブスがイドラを撃とうとして、だけど返り討ちされて落下して、でしまいにはノクトに化けたアーデンに切られてしまって、あのあとあそこにノクトがたどり着くんだけど、最初ねイドラがまあいなくて、本編ではで、なんか変なモンスターが出てきたんだけど、それが最初イドラだって将軍だって気づかずに倒してたからね。まあでもレイブスがどんな感じになっていたのかは分かった。よし、じゃあそれじゃあ今回ここまでにしよう。まあ、この後ね、二人はノクトと合流する、まあ、だけなんだけど、合流しちゃった後に何かが、合流しちゃった後は多分もう何もないと思うんで、これはあくまで補完ストーリーだから、まあ、次回上層を目指して続きやっていきます。はい、ご視聴ありがとうございました。